個性的な美少女が多数登場する僕のヒーローアカデミア。あなたの好きな女性キャラは誰ですか？やっぱり一番は一般女性。ということで今回はカエルモチーフなのに奇跡的に可愛い爬虫類系女子アスイツユについて解説していこうと思います。また特殊性癖に目覚めそう。この動画を見終わった時、あなたはカエルの独特な光沢に目を奪われ、新たな扉を開いていることでしょう。それでは行ってみよう。本名アスイツユ、ヒーロー名フロッピー、身長150センチの B 型で1年 A 組の中ではミネタの次に身長が低い小柄系女子です。いつもカエルっぽい立ち方だから余計小柄に見えるよね。 A 組女子の中では比較的おとなしいタイプではありますが、人見知りは一切せず思ったことを何でも言ってしまう性格で、デクに対してあなたの個性オールマイトに似てると確信をついたり、初対面の爆豪に対しても物おじすることなく、爆豪ちゃんはキレてばっかりだから人気でなさそうとオーバーキルしたりと、皆が言いにくいことでもぶっこんでいくストロングスタイルな女の子です。デクの個性がワン・フォー・オールだって最初に気づいたのがつゆちゃんなんだね。マイペースな不思議ちゃんのような雰囲気のつゆちゃんですが、ひとたび戦場に立つとどんなピンチにも冷静に行動できる性格で、15歳の高校1年生とは思えないほど指揮官としての能力は高く、雄英高校創設初期からオールマイトを含む数多くのヒーローたちを見てきたリカバリーガールからも課題のない優等生、人々の精神的支柱になる存在と太鼓判を押されており、リーダーとしての適性はヤオモモより高いと思われます。初めてヴィランと遭遇した USJ 事件での肝の座り方は尋常じゃないよね。作中で初めて信楽の崩壊を受けそうになったつゆちゃんですが、一切顔色を変えることなく、その後も冷静な思考を続けられる精神力はプロヒーロー顔負けなのは間違いありません。優秀な人材が集まる雄英高校ヒーロー科の中でも学力テスト6位と上位の成績を収めており、生まれついての性格と相まって知能指数はかなり高いのではないかと推察できます。つゆちゃんはどんな個性を持っているの？つゆちゃんの個性はカエルです。ミルコのウサギとかと同じような個性だね。カエルのようなことは何でもできる個性で、汎用性は高く、水中での機動性はもちろんのこと、最大20メートルまで伸びる強靭な舌でヴィランを捕らえたり、吸着力のある手足で壁や天井に張り付くことも可能。人2人を抱えた状態で数十メートルジャンプできる跳躍力や、ヴィランを一撃で吹っ飛ばす強靭な脚力を持っており、殺傷能力こそ低いものの機動力、応用力に優れた個性で、水難救助においては彼女の右に出る者はいないでしょう。水辺だったらギャングオルカ並みに強そう。さらにカエルの擬態能力で風景に溶け込んだり、ごく弱い毒性の粘液や胃に物を収納したり、胃そのものを吐き出して洗浄したりと、カエルの生態を生かした個性も持っています。胃を洗える能力はどう使うかわからないけど、もしヤドクガエル並みの毒が使えるようになったらかなり強い個性になりそうだね。基本的な身体能力も高く、汎用性のある個性に加え洞察力と冷静さも兼ね備えたつゆちゃんは、オールマイトやエンデバーのような派手なヒーローにはなれなくとも、ホークスのような総合的に高い能力を持ったヒーローになる可能性は高いのではないでしょうか。水辺だったらホークス以上に優秀なヒーローになるかもね。つゆちゃんには弱点はないの？基本能力が高いカエルの個性ですが、一つだけ致命的な弱点があります。それは寒さに弱いことです。つゆちゃんって冬になると冬眠しちゃうんだよね。窓が開いているだけでも冬眠しかけるつゆちゃんですが、当然自分の弱点も把握しています。ヒーローコスチュームには自身の体を温めるヒーター機能もついており、爆豪のようにサポートアイテムで武装を増やすのではなく、自身の弱点を補い、どんな状況下でも活動できるような設計になっています。つゆちゃんは仲がいい人はいるの？誰に対しても分け隔てなく接するつゆちゃんですが、特に注目すべきはララカお茶子、ミネタミノル、マングースハブコの3人は外せないでしょう。なんか最後に変な名前の人いたな。つゆちゃんとお茶子っていつも一緒にいるよね。入学当初から仲良しの2人ですが、お互いに裏表のない性格で相性がいいのはもちろん、ヒーローインターンでは琉球事務所にてバディを組み活躍。お茶子の個性ゼログラビティで浮かせた瓦礫を
つゆちゃんの下で打ちつけ攻撃する強力技メテオファフロツキーズは強力で、瓦礫が高速で大量に飛んでくるという、想像するだけでも恐ろしい広範囲攻撃です。ミスターコンプレスの瓦礫アタックが可愛く見えてくるね。冷静で判断力に優れたつゆちゃんですが、年相応の弱い部分もあり、神の手の爆豪奪還作戦に参加したデクたちに、ルールを破るならあなたたちのやっていることはヴィランと同じときつい言い方をしたことを気に病んでいたところ、それを察したお茶子はみんなとのわだかまりが解けるようにデクたちに声をかけ、話し合いの場を作り解決したのですが、このような言い出しにくい悩みもお茶子にだけは打ち明けており、2人の仲の良さがうかがえます。まさに親友って感じだよね。お茶子とつゆちゃんが仲がいいのは分かったけど、ミネタとつゆちゃんはどんな関係なの？一言で言うと制裁係です。女好きで生粋のド変態であるミネタが暴走するたびにいつも制裁を加えているのはつゆちゃんで、ミネタがセクハラ発言しようとした瞬間、舌でどつき回し、暴走しようものなら天井に吊るし上げるなどミネタの扱いには長けており、他の女子がドン引きしている中、冷静に制裁を加える様子は見ていて清々しくもあります。ミネタが初めてセクハラしたのもつゆちゃんなんだよね。 USJ 襲撃事件で緊迫した状態の中、つゆちゃんの胸を揉んだミネタは、カエルなのになかなかどうしてとつゆちゃんが隠れ巨乳だと把握、助かって喜んだふりをしながら胸をわしづかみにしますが、間髪入れずに冷静に水に沈めるなど、ミネタの扱いはつゆちゃんが一番うまいのではないでしょうか。ミネタにとってはご褒美かもしれないけどね。 USJ 事件の時からセットで描写されることが多い2人は、ついにジャンプ公式グッズでも2人が一緒に描かれたグッズが発売されました。ついに公認カップルになっちゃったんだ。ミネタは誰かが止めないと確実にヴィランになってしまうので、つゆちゃんみたいな冷静に止めてくれるパートナーが必要なのかもしれないですね。最後のマングースハブコって誰なのさ？マングースハブコはつゆちゃんの中学時代を描いた特別編、つゆちゃんのケロケロ日記に登場した中学時代の親友です。かなり見た目がヴィラン寄りなんだけど。つゆちゃんは中学時代、兄弟たちの面倒を見るために家の手伝いをしていたため、なかなかクラスに馴染めず友達ができなくて悩んでいたところ、同じくクラスに馴染めていなかったマングースハブコの視線に気づきます。カエルとヘビって天敵じゃん。マングースハブコの個性、弛緩によってヘビに睨まれたカエル状態になりながらも、マングースハブコの孤独を感じ取ったつゆちゃんは彼女と友達になり、違うヒーロー学校に通うようになった今でも交流は続いているようです。見た相手を3秒間行動不能にできる個性って強すぎない？ステインの上位互換だよね。つゆちゃんの口癖であるつゆちゃんと呼んではこの時に生まれた言葉で、仲良くなりたいと思った相手には必ずつゆちゃんと呼んでというようになりました。陰キャオタクのデクは未だにつゆちゃんのことをちゃんと呼べてないよね。特別 DVD に収録された幻のエピソード、トレーニング・オブ・ザ・デッドでは、マングースハブコの通うヒーロー養成学校イサミ学園と共同訓練した時にマングースハブコと再会し、夢の共演を果たしました。この特別編めちゃくちゃ面白いよね。最終決戦ではつゆちゃんは何をしているの？一言で言うと死にました。死にました。つゆちゃんって死んじゃったの？正確にはまだ死んだかどうかは分かりませんが、非常に危険な状態だと推測されています。それはどういうこと？最終決戦ではヴィランの戦力を分断し、局地戦を繰り広げるヒーローたち、変身能力を持ち最も行動が読めない危険なヴィラントガヒミコを本州から隔離するために離島であるオクト島に分断した後、最も接触回数の多いウラビティとフロッピーで対処することになったのですが、その後はどうなったの？復活した黒霧のワープゲートによってTWICEに変身したトガヒミコがオール・フォー・ワンのいる群河山荘跡地に突如転送されてきます。そしてTWICEの手にはフロッピーのゴーグルが握られていたことから、TWICEの個性2倍によってオクト島は壊滅し、フロッピーはトガヒミコによって殺害されてしまったのではないかと考察されています。そんなお茶子とつゆちゃんが負けるなんて。まだ戦闘続行中で、一部のTWICEだけ転送されてきただけかもしれないですが、2倍の個性が発動している時点でオクト島のヒーローたちは壊滅している可能性が非常に高いと思われます。ということで今回は欠点の少ない優等生ヒーロー
明日い梅雨について解説してきましたが、いかがでしたでしょうか。つゆちゃんが無事なのかどうかが一番気になるよ。先の読めない展開の連続で最高潮の盛り上がりを見せる僕のヒーローアカデミア。これからどうなっていくのか楽しみですね。この動画が1000いいねを超えたら A 組女子の解説シリーズを増やしていくから、いいねとチャンネル登録よろしくね。それでは次回の動画でお会いしましょう。フルスウルトラ